はい、さあここで佐々木匠一人で持っていく、うん、佐々木匠が持ち上がる、周りを見て中に送って、こちらにシュートを放つ、杉山君のシュートだー、2試合連続のゴール、同点ゴール、1対1、息を吹き返した杉山のゴール、この笑顔、後半13分のゴール、この重松のゴール、バイアーノが仲間を鼓舞します。いやー、こぼれたところ、この見事な、まずはここで、ね、佐々木匠よく見て相手を引き連れて、そしてスペースのところ走り込んでいきました。そうですよね、非常にコンパクトに振り抜いた。